カードオフでレアゲー買ってきた。アマン今日の寝床。今日のアマちゃんでございます。アマちゃんがね、元祖、なんていうんですか、ケージの中で寝ております。うん、シャキーンってなってる。やばい。人を近寄させないような感じのね、寝方になってますね。寝ていても、なんていうんですかね、油断をしていないアマンちゃんですね。この体勢でね、よく寝れるな。上向いてるのお腹ですからね。すごいな。骨どうなってんだろうな。柔軟性が、すごいアマンちゃんですね。それでは、本編スタートです。どうも、プニでーす。お元気ですか？今日はね、ハードオフですよ。まあ、今日もかな。昨日もハードオフだったからね。今日もハードオフです。というわけで、今日はね、面白いもの買ってきたんでやっていきましょう。さあ、まずですね。これから見せようかな。まず1個目です。こちらでございます。なんだかわかりますか？これレコードなんですけど、なんだかわかりますか皆さん。15でおばんと言われています。いや、これがすごかったんだ。積み木崩しですよ。いや、このドラマがさ、まあ、これは映画なのかもしれないけどね。もうすごかったよね。ちょっとね、珍しいレコードがあったんで、550円だったんですけど、買ってきました。ちょっと目がいっちゃってるでしょ。すごいでしょ。すごいのよ。これがまた。まあ、気になる方はね、ぜひ映画を見てみてください。映画だったかな？まあ、ドラマもあると思うんで。映画もあったのかな？もうちょっと忘れちゃってるというか、記憶にないですが。で、あとね、3本、ちょっとね、ゲーム買ってきたんですよ。で、うち1本はね、レアゲーをね、購入してみました。じゃあ、まず1本目ですね。こちらはね、あ、値段こっちか。330円だったんですけれども、芦沢さんのバーディートライっていうことかな、信夫さんかな。購入価格330円だったんですけども、これがね、ひどいゲームなんだ。ひどいゲームっていうのも変だけど、ショットがね、まともにできない。いや、こういうゲームなのかな。レトロフリークでやってるからまともにできないのかな。ショットが速すぎてまともにね、打つことができないんですよね。これね、ちょっとやったことある人、まともにできるのかどうか教えてください。レトロフリークだからできないのかもしれないんで。いや、これはね、難しいよ。ショットが難しいってさ、ちょっとやっぱり当時はね、そういうもんだったのかもしれないけど、今だとちょっときついよね。まともに打ててなんぼっていう感じで、すごい汚れてましたね。一応、接点強化剤もね、塗っときましょう。いや、これはね、ほんとね、もうちゃんとプレイできる気がしないゲームでした。さあ、次ですね。次はね、ガリューディンというゲームです。RPG ですね。こちらのゲームはね、なかなか本格的 RPG というか、不時着したね、星で、ああでもない、こうでもない、こうでもない、ああでもないとするゲームです。まだちょっとね、
ちょこっとしかやってないんでわからないんですけれども、まあ正統派のロールプレイングというかそういう感じなんですよね。突然話が始まるんでねなかなかちょっと理解するのが難しい感じのゲームなんですけれども、戦闘はね昔の、ドラクエ1とか2とかそんな感じのね戦闘画面みたいな感じですよね。まあちょっとやり込むと面白いかなと思ってるゲームです、これはね。まあ比較的、まあちょっとね、でもね、綺麗かなと思ったらそうでもなかったという、状態のゲームでした。カテリンでございました。まあ、意外と安かったんでね。さあ、最後ですね、こちらがね、レアゲーですね。これをね、思い切って買っちゃいました。私にしてはかなりの大奮発ですよ。出血大放出です。まあ、あまり状態は良くないかな。なんですが、まあちょっと欲しかったんですよね。ズール。夢冒険ですね。価格が4400円。結構出したでしょ。ネット相場がね、6000円ぐらい。これね、レトロフリークでやったらね、音が出なかった。だから実機じゃないとやっぱりダメそうですね。なんかお菓子を取りながら進んでいくアクションゲームっていう感じですね。まあロックマンとか、そんな感じに近いのかな。まあ、どっちかっていうとね、ソニックとか、あんな感じに近いかなっていう印象は受けましたけれどもね。まあ、今度ね、実機出してきて、ちゃんとやってみようかなと、思っております。ちょっとレトロフリークでね、音が鳴らなかったのはちょっと残念だったなっていう感じですね。レトロフリークのね、動作確認リストを見たんですけれども、ゲームギアはね、起動しないみたいなんだけど、スーパーファミコンはね、何もなかったんだよね。だからね、動くかなと思ったんですけど、音が出なかったですね。残念ながら。まあ、なので、実機でやっていきたいなと思っております。で、あとこれ本物かどうか見てみようか。まあ、偽物はないとは思うんだけど、まあ一応ね、中身見てみようか。まあ、本物かどうかね、中身見ればわかると思うんで。よいしょ。じゃあ開けてみますね。よし。あ、これは本物ですね。大丈夫ですよね。本物で合ってますよね。大丈夫そう。大丈夫だと思う。まあちょっとね、古いソフトなんで。で、箱付きだと結構高額なんですよ。だから、偽物があるかなって思ったんですけど、大丈夫そうでしたね。まあね、ちょっと思い切って買っちゃいました。ネット相場よりもね、安かったんで、まあ、これを機にね、出会ったことないゲームだったんで、お店では。思わずね、目がいっちゃって、買ってくれとね、この目がね、訴えていたので、ついつい買ってしまいました。それでね、こちらのレコード、調べてみたんだけど、まあ、やっぱりね、映画版みたいですね。映画オリジナルって書いてあるからそうなのかなと思ってたけど。テレビ版とね、主人公が違うんですよね。まあいろいろね、ありまして、交番になっちゃったんだよね、きっとね。というわけで、こちらの3本とレアゲームを買ったよというお話でございました。今日もね、ご視聴ありがとうございます。よかったらね、チャンネル登録、コメント、評価いただければ嬉しく思います。積み木崩しってね、
飛行から立ち直らせるっていうね、そういうね、ドラマだったんですよね、もともとはね。またね。